という、本の中に芭蕉布について入れてありましたので読んでおきます。芭蕉布の村、ここにしか残っていない幻の織物、大宜味村。今沖縄の芭蕉布が滅びようとしている。日常着の布地だった芭蕉布が新潟の時のように保護でかろうじて延命している。沖縄でもバナナの葉に似た糸芭蕉の木を見かけなくなった。その繊維を紡いで織った麻に似たあの涼しげな芭蕉布は沖縄でもめったに見られない。芭蕉布で仕立てた衣装は、沖縄では原始時代から用いてきた。そんなに前からなんですね。女性たちの家事は今に比べ数段重労働だった時代でも、かつて芭蕉布はどこの家庭でも織っていたのだと書いてあります。この本はですね、平成11年ですからね、だいぶ前のものなんですけども、はい、そんな思いを馳せながら芭蕉布、いい歌ですよね、歌っていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。